これはまっすぐ行きますと、投げ沢市ですね。女子の投げ沢市。そして、この手腕の方に行く、逗子桜山ニューライフ出入口という道を行きますと、ここに、三浦半島で最も古い断層があります。青山断層と逗子断層とですね、それから最も古い三浦半島の断層のがはっきり路面に現れている神奈川県指定天然記念物アブズリの不整合を示す路灯と書いてますよね。ここがですね、一応、アブズリの不整合、ここは三浦半島で一番古い層の上に、若い樹脂層が、傾斜不整合の関係で重なっている路灯である。だから葉山層、樹脂層、それから最も古い層がですね、こういうふうにですね、この黒っぽい路灯部分と学校が断層だったので、この辺の断層がですね、その不整合につながっているというところでありますね。ここに書いてますね。一番上が三浦層、樹脂層、それからそれが斜めでですね、伸びてまして、葉山層分に散らがっていると。そして一番ですね、 B というのは貝殻層、ここですね、こういう感じになっているという話ですね。ちょっと詳細に見てみましょう。確かにここに貝殻とかあるね。貝殻とか断層とかあるね。これがそのアプズリの不整合を示す路灯とここに書いてます。あ、こうね、ちょうど斜めにずらっとですね、断層がありますね。明らかにそれは持っていってると思いますね。